はい、おはようございます。ラスカルでございます。今日はね、ちょっといつもと違う感じでございます。というのも、今日はですね、ちょっとテイクアウトのメニューを購入してね、車で食べていこうという企画でございまして、今回はね、撮影とかでもお世話になっているナンバー11、ナンバー11さん、二郎系のね、お店なんですけど、そちらにね、今回はテイクアウトメニューを購入しに伺います。それでね、今回のテイクアウトメニューなんですけれども、ケンシさんのね、ツイッターの方から飛べるんですけれども、このテイクアウトメニュー買いますよって予約フォームがあって、そこからね、あの曜日とか、まあ、時間を指定してそのタイミングで買いに行くってシステムなので、一度ね、興味のある方は店員さんのツイッターからね、予約フォームの方を飛んでもらって詳細を確認してください。今回のメニューなんですけれども、まぜそばだったかな、それとあと豚入り、豚がね増してあるタイプの、2種類を販売しているみたいなので、まあ、そのねメニューも詳しく、サイトの方に書いてあります。お店ではね、あのラーメンしかないので、汁なし系のやつを食べれるっていうのは結構楽しみで、早速ねお店の方に向かおうと思います。ティティティリリティリティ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 リティリティティリリリリティティ、ということでね、ちょっとお店に着くまで頑張って運転したいと思います。はい、ってことでね、今現地近く着きましたんで、早速購入していきたいと思います。はい、ってことでね、今購入してきました。今回のテイクアウトの時はね、こちらの袋がいただきます。これ捨てんのもったいないな、取っとこう。今回ね、購入したのが豚増しの油そばでございます。に卵とお箸がセットでついてきます。で、こんな紙もございまして、まあ、おすすめの食べ方とか書いてあるんですけど、まずは美味しい食べ方第1はスピードと、早めに食べてください。まあね、今回のものに関しては調理済みのものになるので、やっぱりね、ちょっと時間が経つと味が落ちたりしてしまうので、できる限りね、テイクアウトなんですけど早めにお食べください。丼の方はあのレンジ対応のものを使っているので、ご自宅でいただく際にはね、レンジでチンをして温めてくださいね。ラー油、マヨネーズ、一味、ガーリックチップスなどのお好みのアレンジとかがね、まあ、できておすすめだってことなんで、ぜひね、セルフの油そば作ってみてください。ちょっともったいないんで、早速食べちゃいたいと思います。ちゃうまそうな匂いする。ちょ、見えるかな、こんな感じですね。うまそう。早速食べていきたいと思います。いただきます。ちょっとね、混ぜらんなそうなんで、まず豚の方から。豚はね、こんな感じでございます。うまっ。うめ、まあ、豚うまっ。うん、ちょっと麺がね取れないんで、蓋の方に豚を寄せさせていただいて、よし、いやー、これうまいよ。麺ね、こんな感じ。うん、うまっ。うまっ。うん、まあ、これはうまいわ。あのお店の提供してるメニューがラーメンなんですけど、基本的にね、普段は表面が溶けやすい麺なんですけど、やっぱりね、この油そばの仕様にしているので、ちょっとも配合を変えているのか分かんないんですけど、コシがね、あのラーメンでいただくよりも全然強くて、これうまっ。よし、ちょっとそこから混ぜてと、うん、うまい、こんな感じ。絶対うまいもん。そこにね、この多分油、背油なのかなとか、返しがね入っているので、しっかり混ぜると味がね格段に上がる。うん、ちょっと豚も、ちょっと豚さんを戻してと。
したら生卵いっちゃいますか。いいよ。どこで開けよう。プラスチックだから開かないな。生卵じゃないわ。温玉ですね。うよ、割ってみよう。あ、うまそう。絶対うまいやつ。あまりにもね、ちょっとうますぎて忘れてたんですけど、おにぎりもシーチキンとエビマヨのおにぎりも買ってきてあるんで、これもちょっと一緒に食べていきます。まず麺と、うまっ。タレ付けで、ちょ見てこれ、しっかりちょっとタレをつけて、うまっ。でもなくなっちゃう、もう一個。そのまんま。見栄えは綺麗じゃないけど、チャーシュー寿司。よっ、あ、崩れた崩れた。よっ、うん、うん、うん、うまい。ちょっとあのレンチンしてないんで油がね取れないんですけど、こんな感じで具材はすべて完食させていただきました。最後にね、いつものこの子。うまかった。ごちそうさまでした。いやー、テイクアウトの油そばめちゃめちゃ美味しかった。今回はね、別にあの大食い動画ではなかったんですけど、大好きなお店のね、あの一杯をいただけるのはめちゃめちゃ楽しいし嬉しかった。それにね、あのお店では食べられない油そばだったんで、新たな美味しさを発見してね、まあ楽しいご飯でした。まあ、それとね、あの今回いただいた油そばとは別にね、まあ、あの日にはよると思うんですけれども、数量限定であの豚バラチャーシュー1本もね、こちら販売してたりもするので、ぜひね興味ある方はこちらもご購入ください。はい、ということで今日もね大満足のご飯をいただけましたので、ちょっと満腹で眠たいんですけど、気をつけてね家に帰りたいと思います。はい、ということで本日もご視聴ありがとうございました。この動画良かったと思ったらチャンネル登録、コメント、高評価お願いします。じゃあね、満足でございます。